太陽が上がり、そして命もまた巡り合う。動物たちはそんな我々が生きている証を改めてしっかりと教えてくれる気がします。まゆくーまんです。今日は遊び場トイズカフェアニマルスターコレクションです。今日はズーラシアから様々な動物たちをお送りしたいと思います。ここにはアフリカゾーンがあって、ライオンキングの世界を体験できるようなエリアがあります。たくさんの動物がいます。猿は一体何を考え、何を私たちに訴えようとしているのでしょうか。彼らは一人一人の生き方についてしっかりと私たちに教えてくれるような気がします。さて、我々は今この辺りまで来ました。さまざまなエリアに分かれています。世界中の動物たちと会うことができます。パグパグパグ、トラもとっても静かで、近くまで行きますとまるで猫のようです。やはり猫と同じ猫型ということが分かることができます。ここでライオンとトラについて詳しく性別を話していきたいと思っております。トラは熱帯雨林や落葉樹林、マングローブの湿原など様々な環境に生息する。樹上7メートルの高さまで登った例はあるが、体重が重いため通常は定義の上にいる獲物を追う程度で樹上で狩りは行わない。夜行性だが昼間に活動することもある。群れは形成せず、繁殖域以外は単独で生活する。泳ぎもなく、泳いで獲物を追跡することもある。川を6から8キロメートル渡ることもあり、29キロメートル泳ぐ例もある。10メートルを跳躍することもあるが、通常は5から6メートル以下。食性は動物食で、主に哺乳類を食べる。具体的にはイノシシ、カーバンカンダニンシ、アクシシツカ、サンバ、ニホンジカ、ノロ類、ワラシンガジカ、ヘラジカ、ボックジカ、アクシス、クロシニアスなど、シカル、シエベリア、ジャコウジカ、アジアスイヒュー、ガオル、ミオガイ、バンテン、ブラックバックなどの牛類などを食べる。大型の獲物がないときは、ヤマアラシ類など、キジ科などの鳥類、カメ類、ワニ、カエル、魚類などの小型の獲物。見て見て、人間上手みたい。ほら、僕の家族だよ。仲間入りだ。こんにちは。よっ。思い出せ。僕はおもちゃの王様になる。次行くぞ。次はオランウータン、ライオンキング、サバンナの森へゴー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 イゴー。
고, 고, 이고! オラウータンは、オラウータンとは、人か、オラウータン族に分類される構成詞の総称である。語源は、オラングヒューマン、森の人である。低地の熱帯雨林に生息する。広い行動圏を持ち、メスよりもオスの方が行動圏が大きい。一日あたり、200から300メートルを移動する。単独で生活するが、採食の際に一つの樹木に複数個体が集まることもある。まさにオラウータンは本当に可愛い。さあ次はアフリカのサバンナ、ライオンキングの世界へ。のような世界。ライオンは別名は獅子、オスは体重は250キログラムを超えることもある。猫科ではトラに次いで2番目に大きな種である。はい、ひょっこりマユクマン。あらあら、マユクマン、今説明をしてるから邪魔しないでね。現在の主な生息地はアフリカ大陸のサブサハラであり、インドのジル国立公園のインドライオンは絶滅が危惧されている。北アフリカや西南アジアでは有史時代に姿を消している。典型的な生息地はサバンナや草原であり、茂みや森などに潜む場合もある。ライオンは他のネコ科の動物にはあまり見られない社会性に、メスとコライ、そして少数に成熟したオスがプライドを形成する。賢く性質が他のネコ科よりも比較的温和なため、ライオンが人を襲うことはほとんどない。ライオンによる犠牲者がいることは知られている。世界的に百獣の王として有名であり、一般的に最も強い動物であると思われている。オスの外見はたてがみが非常に特徴的であり、容易に認識できる。オスの容貌はあらゆる文化の中で動物そのものをシンボルとして最も広まっているものの一つであり、実際に全ての動物の中で黒獣と選ばれる数はライオンが最も多い。更新世末期、約1万年前までライオンは人に次いで広く分布する大型陸上哺乳類だった。飼育個体は20年以上生きることもあるが、野生のライオンの寿命はより短く、特にオスが10年以上生きることは稀である。縄張りをめぐって他のオスと常に争うために傷を負い、それが寿命を大きく縮める原因となる。ピエロピエロ、以上、今回は様々な場所からマユクーマンが探検をお送りしました。ぜひ皆様遊びに行ってみてください。たくさんの動物たちと会えます。ちなみに新横浜の遊び場トイズカフェではサバンナの模型のフィギュアが置いてありますので、ぜひそちらにも会いに来てくださいね。それではまた次なる探検へ、チャンネル登録をお願いいたします。